今現在電話あらかじめしたのがついてる。皆さん。ダメだ。いくよ。くしゃみ出そう。しゅん。ちょっと待って。このままフェードアウトしていいかな。このまま戻ってこなくていいかな。まあいいか。突然くしゃみが出たよ。あ、くしゃみ出る。ごめんなさい。やだやだ。待って、私渋谷くしゃみ出るくしゃみ。めっちゃ噂されてんじゃない？誰にだ？りょうくんにじゃない？りょうくんに噂されてんじゃない？風邪ひいた。28行きやがった。どうしよう。じゃあありがとね。ありがとうね。くしゃみ出そう。おはよう皆さん。おいおい、あー、くしゃみが今日やばい。くしゃみユニクロからおい鼻水だ。弟ツイッターでも仲良しだよね。いい感じ。同世代ぐらいだからね。空耳さんこんばんは。シャルウィー